はい、今ねどこにいるかというと、ブラジルのサンパウロにいます。サンパウロの地下鉄今から乗るところです。今いるのがリベルダーデのパパオということで、日本人がいて、今いるところです。でそこのところで今地下鉄乗って、世界各地の地下鉄乗ってきた自分ですけどね、あのサンパウロの地下鉄って1970年代にできたということで割と新しめです。1200万人の人口がいますので、その中で、数多くの、人が利用しているということで、朝夕、ラッシュ時には結構しております。今、昼2時ぐらいなんで、2時まだ行かないぐらいかな、結構人は少ないですけどね、こんな感じです。で、ハパオということで、これ日本ということなんですけど、やっぱり日系の人がすごく多いです。日本人の顔の人たち、顔の人たちが結構いっぱいいます。で、こういう形で、今、そちらが来ましたけど、反対側も、来ますから今待ってるところですよね。あ、お願いします。すごいね。で、来ましたね。結構交互に来ますね。向こうが来てその後すぐ大体来る感じですけど、今から乗り込みます。この時間だけで空いてますけどね、なかなか新しいね。まあ今この時間でも一応座れないな。ああちょっと今中に入ります。人が多いな。まあこんな感じでねちょっと今入ってきますけど、すごいね、出る人優先で、こんな感じで人がかなり多いです。すごいね。ああ割と綺麗だね。路線図が書いてあるんですけど、こんな感じでございます。赤、青、1、2、3ということでね。さあこの間世界各地の地下鉄を乗ってきてますね。サンパウロの地下鉄です。そんなに危険じゃないな、地下鉄はね。あのサンパウロ地区によってちょっと危ないところがあるので、皆さん十分気をつけていただきたいんだけど、地下鉄自体はそんなに危なくないかなって感じがします。まあこういう感じで今から